福岡市長高島総一郎より一言申し上げます。高島市長よろしくお願いいたします。皆さんおはようございます。いい天気になりましたね。本当に今日楽しみにしていたんですが、植物園ですから皆さんね、とっても天気が良ければいいなと思ってたんですが、最高の涼しい気持ちのいい、お天気の中で一人一花サミットを開催できること、大変嬉しく思います。今日明日が、今日サミットもあるんで2連チャンでこの、動植物園入場無料ということになっていますし、プラス今週は大変おめでたい、即位の礼、正殿の儀ありましたんで、その日も無料開放していたんで、この1週間の間になんと3日間も入場無料というですね、そういう形でたくさんの皆さんにこの植物園にも、お越しいただけたというふうに思います。福岡市は今一人一花一企業一花壇というキャッチフレーズのもとで、この花と緑にあふれた街づくりをしていこうということで、取り組みを進めています。今福岡市は人口が毎年およそ1万5000人ずつ増えていて、およそ人口160万人ですので、そうすると1人が1本ずつお花を育てていただいただけでも、これは160万本のお花が一気に咲くわけですね。そして福岡は今大変経済活動も元気です。一つの企業が一つの花壇を担当していただけるだけでも、それだけ福岡は一年中綺麗な花壇にお花が咲き誇るような、そんな街になれるんですね。ですからみんなで少しずつ力を合わせて、福岡が花と緑の美しい街になったらいいなと思って、一人一花運動ということで展開をしているわけです。とはいえこの、運動でね、もちろん最近非常に花壇綺麗になったっていうところもたくさん増えてね、気持ちがいいんですけれども、もっともっと前からずっとこの福岡で緑を育て守り、そしてお花を育てていただいたたくさんの皆さんの力があるわけです。で、今日はそうした皆さんを表彰させていただき、そして、第2部の方ではこれからの福岡の一人一花の街づくりについてということで、本当にこの、世界では大変有名な皆さんとか、長年ご尽力いただいている皆さんとともに、これからについてのお話もしていきたいと思いますので、今日一日どうぞよろしくお願いいたします。